皆さんこんにちは。パッキン農場アッキンです。野菜大好き。さあ今回は高菜を使って一品料理を作っていこうと思います。皆さんぜひご覧ください。何を作るでしょうか。ごま油大さじ2杯、高菜を塩水で30分アク抜きしたものを投入。この際流水でよく洗い流し、しっかり絞って水気を切りましょう。醤油大さじ2杯、いい香りがしてきた。さあ醤油入れて、これが砂糖と鷹の爪。はい、高菜のピリ辛炒め完成です。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。